去年陸上自衛隊富士学校でお会いしたものです。ありがとうございます。今後自衛隊の犯罪が多様化して刑務隊でも対応できない犯罪が増えていくと思いますが、NCIS アメリカ海軍犯罪捜査局のような犯罪捜査機関が必要だと思いますか？どうですかね。まあ刑務隊で対応できない刑務隊のね、人数増やすとか能力値を高めるでいいと思うんですけどね、その新しい部署っていうのを作ると結構ねめんどくさいんですよ。これ我々の持ち分とかなんか変なそういうんだったらもう今刑務隊っていうのは要は警察と同じですもんね、自衛隊内の警察っていうことなんで、その能力を強化、人的なものであったりの内容的なもので能力を高めていくっていうのが必要なんじゃないですかね。だと思いますね。はい。